100日後にデビューするビジュアル系 VTuber と飼い犬、タナトスだワン。前回のあらすじ。今宵、悪の花咲き誇り、空想は踊る。ビジュアル系 VTuber になるぞ。もう一声、何か特徴が欲しいワン。ビジュアル系〇〇 VTuber、何かないワン。中小企業診断士。ニッチすぎるワン。バンドはバンドでも、エアバンド。実は、すでにいるワン。バンドや曲にちなんだネタを出してくれる、板前。思いつきで自分の首を絞めてるワン。その後も、話し合いは混沌を極めた。もう何も思いつかないワン。これだ。